客様のアンケートをご紹介します。今日は神戸市東灘区魚崎北町の F さん60代からです。塗装する前にどんなことで悩んでいましたか？業者選びです。たくさん業者がある中でなぜ白川工芸社に見積もり依頼をしてくれましたか？近所の施工現場を犬の散歩中に通りかかり、感じのいい誠実そうな業者さんと思ったからです。その他詳しいことは白川工芸社のホームページを今すぐご覧ください。ありがとうございました。